はい、皆さんこんばんは、100円です。今日はヤギのねゲームが最近流行ってますけど、あえてエスケープゴート2やってみたいと思います。パズルゲームっすね。まあ、かなり雰囲気は違うんですけど、例のヤギゲームとね。まあ、こっちも面白いんじゃないかなと思ってます。まあ、今ちょっとプレイしたんで分かってるんですけど、まあこういうパズル系を解いていく。今まで実況でパズル系のゲームやったことなかったんで、まあありかなと。まあこれは別にフルで実況する予定じゃないんですけど、こんな感じでパズルを解いていくと。多分一番上まで行かなきゃいけないでしょうね。実はさっきやったんで、最初の数面ぐらいは何をここですればいいかは分かってるんですけど、スイッチで室内の感じを変えていくわけですよ。で登っていくと、取ってこの中入ると、まあ余裕ですね。ここら辺はとりあえず赤いマークがあるとこまで行かなきゃいけねえと。もう全然楽勝っすね。全部壊すと。よし、余裕だ。次はでもなんでヤギなんでヤギなのかが分かんない。なんかね、このあれなんですよ、ネズミなんですよ。こういうことを、ね、こんななんかあるんですね。あ、ネズミが戻ってくるってことか。なるほど、これからずっとこのネズミを使っていかないとクリアできなさそうですね。よし、でドアが開いたんで入っていくと。どうですか皆さん、ちょっと興味ありますかこういうゲーム。日本って結構パズルゲーム、女性の方とか結構パズルゲーム好きですよね。こういうゲームもありなんじゃないかなと思うんですけど。よし、ネズミを行け。これはなんだ、これ、ん？あ、こうだ。はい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 。これチーズかな。はいはいはい。あったぶない。あいつを置くんだ。で、ああっちか、余裕だわ。ここまだやったことなかったんですけど、よかった、ボス的な。うわー、何これあ、羊、え、下火、あー、そういうことか。分かった、ここに置いとけってことね、ネズミを。お、え、お、ハロー、僕はどこ、僕の兄弟たちは一緒にいたのに今どっか行っちゃったな。俺のために見つけてくれる？シープソウルオブリリースト、スパイ、あー、彼、そういうことか。 Now you're present with choice. What will it be? Goat? The forest? Or unborn in the hopes of... 要はこっち行って助けてあげるか、
抜けるかどっちかってこと？上に行くかってことでね。どうしようか。羊助け行ってみる？じゃあ上、多分上の方行ったらあれですね、上の道じゃねえ道って、え、敵とかいんのこれ。おお、え、こういうゲームなんだこれ。わ、曲がなんかすごい悪い曲になりだした。あーなるほど。ここでなんで羊、あー、こうだ。あいつを押させるんだ。危ないよ。 OK、 やった。やっぱこれ結構面白いな。でも2ってことは1が発売されてたってことですよね。あー、なるほど。全部燃えてくのか。あ、その前に行かないと。やばいやばいやばい。あ、無理じゃんこれ。あ、リスタートとかあるな。そういうことか。急がないといけないんだこれ。ああ、オッケー、わかった。待たないといけない。ああ、しかもなんで液体になっちゃうの、ゴート。あー、ちゃうわ。あー、待たなきゃいけない。急げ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 。よーし、よし、これいいでしょ。ほらスピードやったんや。羊たちを助けてあげないと。上にも投げれんの。おい死んでるやん。あーっと、こっちか。あ、ちょっと待って、 こっちだ。違う、こっちだ。あああ、ダメだな。こうか、こうだ、こうだ、こうだ。よし、逃げ切れ。鍵を持ってこい俺に。あれ、ちょっと待ってよ。あれ、俺積んだっぽいんだけど。そうだ、こうだ。ん？ああ、間違えた。ちゃう、こうだ、こっち、こうだ。ああ、ちょっと待ってよ、こうか。ああ、これだけ？上行かなくてよかったってことか。よし、もうちょっとで羊たちに会えるぞ。下がる。これは。こいつに撃たせなきゃいけないんだよね。こういうことか。ああ、なんか分かった気がする。でもよし、あれ、あーっと、撃ってこい的なこと。なるほど。
これで危ない危ない危ない、ちょ、あー分かってたやん、分かってたじゃん、絶対なるって。相当熱いのかな、あの火は。ほい、あー違うな、さっきも行く寸前だったのに。あれ、さっきどうやってやった俺。この曲いいね。うわ、なんかもう分かんなくなってきた、なんでこんな死んでんの。よし、やっとできた。危ない、危ないよ、あいつ呼ばなくていいよ。オッケー、よかった、やっと羊助けられる。あ、いた、おい、いっぱいいたってたのにこいつしかいねえじゃん。よし、この場所に来たかっただけなんだ僕は。あれ、危ない、危ねえ。シープソウルオールオーブリリースと。戻った。おお、助けたぞ、ほら。あ、そういうことか、助けたから上にやっと行っていいのか。これでそんなあんの、これは。あ、ネズミ死んでるやん、こっちか。じゃあ鍵かかってたからいけないってことね。なるほど。うわ、落ちろ。よーし、あ、滑るな、しかも氷だから。あー失敗した。あー殺されるんや。でも一人残っとかない。あ、でもいるかこいつ、倒しとく一応。音、ああこうだよね。ああ、なるほど、溶けていくのか。ああ、はいはい、同じ高さに。ああ、悔しい。特性はそういうことか。だよね。OK、これで反対向いてるときに。あーっと。OK。ああ、うそーマジか。俺どんな顔してゲームやってんだろう。自分でよく見たことないから怖いわ。あー、こういうことね。よし、落としたれ。あー、ここー、あ、うまく、うまいタイミングでどっちゃんだろうな。これは難しいな。危ない危ない。ここまではもう問題なく来れますね。ああ、わかった、これだったら敵に。なるほど。ああ嘘やー。
え、マジで。うっそん。あ、もうダメじゃん、もう。これ苦痛だな、何回も同じとこやんの。はい、もう幸い早く行けるからいいけど。ここでしょ。はい。よし、わかった。とりあえずここでいいや。グラフィックセッティングとかね。ということで、ここまでご視聴ありがとうございました。ゴートエスケープ2-1も気になるところですけど、また機会があれば。この絵も気になるよね。お肉があったりとか、何なんだろうね。ということで皆さん、ピースアウト。